ちょうど10時出発しましょう。私にとってはね、ここまではお散歩なんですよ。こっからね、ガチの本番ということになりましてね、唐沢峠まず登るんです。なんとこっからね、高低差400メートルを一気に登るんですよ。いやどうしようかなって言っても来ちゃった以上はしょうがありませんよ。だから今までのね、林道でいや辛いって、まあ、そんなもんじゃないですからね。いや皆さん、やってますね。あ、これこうやって使うんだ、このハートね。あ、なるほど。さて登るか。やはり皆さんね、この三ツ俣までですね、いやこっから先のね、いやガチな世界には誰もいないですね。こちらのね、登山道の方もね、いや両脇に、ね、いい感じに三ツ俣咲いてますよ。まあ登るときはね、もう散々見てるんで、ともかくね、これ下ってきたらちょっとこれは感動もんかもしれませんね。もうね、散々ヘトヘトになって下ってきたら、おお、すげえすげえ、花が咲いてるよって、お花畑だよみたいなね、もうね、花でね迎えてくれますからね。ここにまた分岐あってね、ここからもね、三ツ峯山行けるんですけどね、今日は大山ですよ。三ツ俣が咲いてるのはここら辺までですね。ここから上は普通にね、もう緑の山ってことですよ。だいぶ本当に緑がね芽吹いてきましたね。さっきまでの林道が嘘みたいですよ。いや険しい険しい。高低差400メートルって言ったらね、高尾山をね、高尾山口の駅、あそこからね足で上がるのと変わんない標高差ですけどね。でもね、勾配はね、こちらの方がはるかにきついんですよね。覚悟はしていたんですけどね、まあきついですよ。これね、登っていくってわけで、木の階段道ね、よいしょ。まあ、意外とね、本当に人工の階段より上がりやすいっていうのがあって言ったら、ここ人工の階段ですね。ここは縦札あった方がいいんじゃねえかなと思うんですよね。そこにあってもね、見落としちゃう人がいるかもしれませんからね。まだまだあります、防火用水、うん、道は合ってるな。本当にね、ここ縦札少ないんでね。で、本当ここはね、要注意ですからね。まあ、ロープ張ってあるから間違えることはないんですけど、これこう行くわけでね。大山 3.3 キロっていうのはね、普通に歩いた、そう、唐沢峠からね、イカズチの峰をね向けて歩けばそうなんですよ。ネクタイをね取ったらまた別なんですよね。ここはこっちだったかな、そうだねえ、いやどうだったかな、うん、あ、こう、あ、こっちから行けるな、うん、まあ歩けなくはないですけどね。いや無理しなくてよかったですよ。本当これいつも思うんですけどね、いやなんかね、林道を作ろうと思ってそれの名残ですかね、なんかやたら道がいいんですよ、この区間だけね。確かさっきのね、林道だか作業道だか、あそこを横切ったらね、もうちょいな感じだったんですけどね。まあ、ここそう2回目ですからね、登るのね。だから大体はわかるんですけどね、でも結構きついことには変わりませんね。ここもね、窓足の道なんですよね。いや本当、ね、地図にない脇道が多いですよ、この不動尻から唐沢峠にかけてはね。足はだるいんですがね、息の方がだいぶ楽になって、登山モードにやっとなってきましたよ。あと登ってきてね、だいぶ涼しくなりますね。今日はね、麓で最高気温25度ってことでね、で光沢寺のあたりだとあっちあっちって思ったんですがね、いや登ると本当涼しいですよ。いやかえって
ふもとで25度ある方がありがたいかもしれませんね。 100m 上がるごとにね 0.649 下がるからね。大山は 1200m 南北ありますからね。だから10何度ってわけですからね、ふもとで20何度あっても大山山頂はね。だからあんまりね寒くてガクブルしないで今日は済みそうですよ。山林管理用立ち入り禁止。あ、ちょっと行きそうになっちゃいましたよ。じゃあ道はこっちかね。あ、こうなってんだな。まあ、とりあえずねこの尾根を外さなきゃいいってわけでね。で尾根だからね、なんかあちこちみんな通りやすそうなとこ通るんでね。いや、こういった整備されてあるところ以外にもね結構しっかりした踏み跡があってね、ちょっと紛らわしいですね。でこっちにもね作業道があってね。さっきから登る人はともかくね、下山の人がやたら多いんですけど、いや時間的にえらい早いなってね。あそこの不動寺で出たのが10時だから、中山入って11時ぐらいってことは、山荘とかないからね。だから朝本当にね一番電車でねこのやってきて、で大山登ってでさっと降りるって、そういう早朝にやるってそういう人たちかもしれませんね。まあ、これがね表丹沢とか丹沢市脈だったら山の家とかそういう山小屋あるんでね、まあ不思議じゃないんですけどね。変わり映えのしない林の中歩いているとどこら辺まで来たかよくわかんないんですよね。でもね前方なんか空が透けてんですよね。あそこがねこの唐沢峠手前のピークかもしれませんね。だといいんですけど。いや登ってきましたよ本当。ピークやっとピークですよ。これでねとりあえず登りからは解放されました。いや登り切ったな。でねこの尾根道ね、ここから先ね将軍社の地図ではね天線道ってことで三峰山の方につながってるんですよ。だからね不用意な人は入らないようにロープ張ってあって、立て札もねこっちが三峰山ですよとは書いてないんですよね。いや本当にこの尾根はね自己責任です。じゃあこれをね下って行きましょう。もうあと唐沢峠まで、ね、ほんのちょいです。これ下り切っちゃえば唐沢峠です。上りとね下りでこれほどまでにねこの体力差違うとはね。いや下りは楽々ですよ。ただ本当ね体力使わんけど神経使うんでね。古い写真で見るとね東屋あったはずなんですけどね、ベンチの上に、まあ、要するに屋根がね今はこうなくなっちゃってね。やっぱああいうのって維持管理が大変であんまり古くなってね、その東屋にいるとき屋根がガーって崩れて管理責任がとか、まあ、そういうのもあったりしますからね。まあ、これで唐沢峠です。特にね標識には入ってませんがここが唐沢峠であります。時間の方は11時1分か、まあ、予定通りかな。少し休んでからまた行きます。11時14分。あ、だいぶ休んだな。もう行きましょう。大山行くメインルートとしてはねこう行くのがね普通なんですけどね、私はね今日はねネクタイ尾根を試すんですよ。でね入り口はねこっちなんですよね。ちょっとあそこで塞いでありますけどね、こうやってロープと立て札でね、まあ、脇からねもう入っていきます。もう有名なねこれはねバリエーションルートなんですよね。よいしょ。ここからねちゃんと一応この下の川にね降りられるようになってんですよ。ここから先はね天線道のねバリエーションルートってやつですからね、ほんとね自己責任の道なんですよね。いや私本当に初めてでね、あそれは初めてですよ。でね割とねこのネクタイ尾根はね行ってる人も多くてね、ネクタイ尾根で登山道とかでね検索するとね結構ねこの行った人のそのブログとかね写真が出てくるんでね、それ結構参考になるんですよ。ちょっとね
おぼろげなところもありましたけどね。いや、しっかりと道できてますね。いや、確かにこれは慣れてない人にはやばい道ですよね。だってここで滑ったらね、相当痛い思いしますからね。ここで終わりかなと思ったら、まあちゃんとありますね。倒木ほったらかしあるあるですよ。これね、立ち入り禁止と間違えてこっち下ってたらなんか踏み跡っぽいななんて、ね、言ったらひどい目に遭いますよ。まあ本当はこれ登山道あるあるでね。よいしょ、これはまたいで行くだけです。振り返ってみるとちょっと道がありそうには見えませんよね。でもここまでね歩いてこれてるんですからね。本当にちゃんとね、まあちょっと細いながらも道がありましてね。本当この先どうなってるやら。いや本当に分かんなくなったら戻るしか。あ、ちゃんとこうあるな、うん、合ってる合ってる。まあこれは本当にね、登山道としておすすめでないのは分かりますよ。ちょっと本当にね、ザレっぽくてね、ちょっと砂利っぽくて滑りやすいし、ちょっと路肩もなんかね怪しげな感じがしますね。本当に小股でちょこちょこって、まあ安全に降りるしかないんですよ。いい沢の音です ね。もうこうやって川が見えてきて、これを降りてって、それからまた少し行くんだろうな。まあ、とにかく降りよう。いやー、我ながらよく下ってきましたよ。で、この川に到達しまして、で、このね、砂防ダム、石堤を越えて向こう側ですね。なんかね、あっちに緑っぽいね、鹿の柵がありますね。あれに沿ってね、行くって話なんですよね。若干ね、滑りやすいとこもありましたけどね。私のね、こんな靴じゃなくてね、ガチの登山靴で、しかもね、そこそこ山歩いている人なら問題ないって感じですね。まあ、それも自己責任ですがね。さて、こっからね、向こうに行くのはいいんですけどね。橋がないんですよね。いやー、渓流ですね。こう行けるな。うん。よし。よっと。よし。はい。渡りました。んで、こっから向こうに行くわけですがね。こう行きゃいいのかな。ここはこう行くよりは、そうだね。これをこう行って、あの柵沿いにとりあえず行きゃいいからね。いや、本当にね。バリエーションルートですからね。そうやってね、自分で、ね、道を見出していかなきゃいけないところがあるんでね。じゃあもう この斜面からもう行ってしまうか。ゆっくりゆっくり上がっていくと、こう来てもよかったな。さて、でとりあえずはね、この緑の柵沿いにしばらく行くんですよ。まあ、私の他にもポツポツ来てる方いらっしゃいますね。まあ、本当に通向きのコースです、ここは。